皆さんこんにちは、鉄腕八幡店のむーちゃんです。今日はですね、若井さんが新しく入った、スモールアニマルたちを紹介してくれるそうなので、早速行ってみましょう。失礼します。若井さん、新しい子たちが入ったそうです。お久しぶりです。今日は八幡店に来た可愛い仲間たちを紹介したいと思います。それでは一つ目の箱ですね。それでは、聞こえますか、この鳴き声。このピヨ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 言ってる鳴き声、これはですね、お、じゃん、この子は一体ゴイシシャボちゃんのキナです。卵っていうと、鶏の頭の子です。そうです、卵も大きくなったら産むので、ぜひです。これが一つ目です。はい、一つ目はゴイシタボちゃん。二つ目の箱は、次が2種類目ですね。2種類目は、バカイの大好きなある動物が入っています。これは2種類目はですね、ゴールデンハムスターちゃんですね。珍しい柄ですね。そう、今までノーマルしかいなかったんですけど、今回はですね、おっと、はい、ダルメシオチ、元気いっぱいです。大変だ。ダルメシアンちゃんです。これがやったり、はい、シルバーがかった子だったり、あ、元気いっぱいです。元気いっぱいです。そうなんです、パンダみたいな可愛い柄の子です。そうなんです、これもダルメシアン。これはダルメシアンじゃない子です。そうなんです、別です。可愛い、お、失礼しました。このマダラの子たちがダルメシアン。これダルメシアンです。次が、とっても可愛いハムスターの種類が入ってきました。何でしょうか、楽しいです。そうなんです。可愛いです。若い的にはこのハムスター一番可愛いと思います。これです。あら、ちっちゃい、ロコロスキーハムスターちゃんです。一番ちっちゃいやつですね。そう、久々に八幡店にやってきました。あ、最近見ないと思った。そうなんです。おとなしいですね。おとなしいんです。いいですね。はい、4匹できましたね。今日はハムスターちゃん多めです。ハムスター多めです。若井さん、これで以上ですか。いや、それがまだいるんです。あ、なんと若井の一番のおすすめ、はい、ご紹介したいと思います。ました、すごい、アイガモちゃんです。あら、大きいね。そうなんです。お尻フリフリしながら歩く姿がとっても可愛いんですが、こんにちは。怖いかな、ちょっと怖いかな。アイガモちゃん、はい、いいじゃん。アイガモちゃんです。あ、いいですね、お顔が。そうなんです。あ、嫌なのね、嫌なのね、ちょっと来たばっかりで、ね、ごめんね、ごめんね。こんな感じで結構、見た目の割に羽とか肉厚ですね。そうです。ちょっと続きましたか。ね、意外とね、横から見るってね、こんな近くで見ることなかなかないですね。いいですね、かわいいですね。ちょっと難しく見せていただきますか。どうぞ。はい、可愛らしい、いいですね。でもこれね、走ったりしないのね。そう、結構いい子ですかね。嫌なのね。元気いっぱいです。はい、ね、ちょっとまだね、こっちお店に、ね、慣れるからね、時間がかかりそうですね。